今日は、いつも何度でもですね、日本語の曲からいきたいと思いますが、結構私としては記憶に新しい曲なんですけど、でも、2001年なんですよね。もう17年ほども前なんですけど、スタジオジブリの映画「千と千尋の神隠し」の主題歌です。で、木村由美さん作曲で角和歌子さん作詞です。では一回行ってみたいと思います。このちょっとね長くて A3 の楽譜1枚とあと半分のがついてるので、ちょっともし入れ忘れとかあったらなんですけど、1枚半楽譜ありますでしょうか、お手元に。はい。では行ってみたいと思います。お願いします。長いので、この2番に飛ぶ場所分かりましたでしょうか。2番歌ってきて、海は
にはも探さない輝くも、ここから1番学校なので、飛びますね。で、さっきの半分のページの下から3段目に2番学校があるので、輝くものはいつもここに私の中に見つけられたからと、まあ丸々こう2回という感じで、そんな複雑な戻り方はしないんですけど、ちょっと2番括弧の場所を確認してください。でちょっと最初なんか3拍子にこう乗り切れない感じでちょっとギクシャクしましたが、だんだん慣れてきましたですかね。じゃあもう一回いきますね。123、123、3拍子よく感じながらもう一回いってみます。呼んでいる胸のどこか奥でいつも心躍る夢を見たい。悲しみは数えきれないけれど、その向こうできっとあなたに会える。繰り返す過ちのその旅、人はただ青い空の青さを知る。果てしなく道は続いて見えるけれど、この両手は光を抱ける。ここまでじゃあちょっと皆さんだけで言ってみてください。もう一回お願いします。呼んでいる胸のどこか奥でいつも心躍る夢を見たい。悲しみは数えきれないけれど、その向こうできっとあなたに会える。繰り返す過ちのその旅、人はただ青い空の青さを知る。果てしなく道は続いて見えるけれど、この世は光を抱ける。はい、じゃあちょっとそこですね。ちょっと文字がごちゃごちゃしてて見にくいんですかね。この両手はのところ、じゃあページの右ページ行きましょう。大きな紙の方の道は続いて見えるけれどからですね。道は続いて見えるけれど、この両手は光を抱けるですね。この両がね、ちょっと字が大きくて音符がちっちゃいので収まりどころが分かりにくいですけど、この両はレの音ですね。この両手は光を抱ける。じゃあもう一回ちょっと前から戻って、じゃあページのその折り目の変わり目の果てしなくから、はい。次ね、果てしなく道は続いて、据えるとしたらここですかね、言葉の切れ目。見えるけれど、で、まあ、ちょっと短いブレスなので、多分その先のあんまり長いフレーズ続かないと思うので、据えるとしたら、果てしな
果てしなくから入りますね。じゃあワンツーで入りますね。ワンツー。果てしなく道は続いて見えるけれど、この両手は光を抱ける。そうそうそう。もう一回ちょっと皆さんだけでそこどうぞ。じゃあワンツーで同じ果てしなくからいきますね。ワンツー。果てしなく道は続いて見えるけれど、この両手は光を抱ける。そのまま続けましょう。さよならの時の静かな胸、ゼロになるから中に身を澄ませる。生きている不思議、死んでゆく不思議。花も風も街もみんな同じ。じゃあ念のためにそこも皆さんだけで一回言ってみましょうか。さよならのとこですね。じゃあワンツーで入ります。ワンツー。さよならの時の静かな胸、ゼロになるから中にを澄ませる。生きている不思議、死んでゆく不思議。花も風も街もみんな同じ。さっきいきます。ララランランラランラハハランランラランララララランラララランラララランラララララン。ほほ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 ルンルンルンルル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 ル。そうそうそう、ちょっと一箇所ペイントで、一拍目休みのところがありますよね。そこ確認しましょう。じゃあその小さい方の紙の A4 の方の、2行目ですね。ルルフフフフフの後がルフフフフフルルルルですね。そのお休みのところにさっきも、皆さん入ってる方がいたので、ルルルルルン、そこを休みましょう。どっからがいいですかな。もう一回じゃあララランランラからいきましょうか。じゃあ大きい方の紙の一番ラストのところですね。一番下。ワンツーで入ります。ワンツー。ラララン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 ラランララララランラララランララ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 ラン。ほほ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 ルルルルル今大丈夫でしたか？うっかり出た方いなかったですか？もう一回じゃあちょっと皆さんだけでそこ言ってもらいますね。ワンツーでララからいきます。ワンツーラララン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 バッチリですね。そのまま続けましょう。ワンツー。呼んでいる胸のどこか奥で、いつも何度でも夢を描こう。悲しみの数を言い尽くすように、同じ唇でそっと歌おう。
鏡の上にも新しい景色が映される。始まりの朝の静かな窓、ゼロになる体満たされてゆけ。海の彼方にはもう探さない。輝くものはいつもここに、私の中に見つけられたから。はい。じゃあ2番も多分同じところがちょっと息継ぎが難しいと思うんですね。言葉がどんどん畳みかけて。で、ちょっと1番と2番と多分声のその言葉の切れるところが違うので、ちょっとそこもこう息継ぎを決めましょう。2番の閉じてゆく思い出のその中にいつも、ここずっと続きますよね。閉じてゆく思い出のその中に、8分音符できるんで結構難しいですよね。今この楽譜、大きい楽譜の左ページの下から2段目ですね。閉じてゆく思い出の軽く思い出のをそんなにしっかり歌わないで軽く切って、閉じてゆく思い出のその中にいつも忘れたくないささやきを聞く。ちょっと全部8分音符の後になっちゃうんですけど、言葉できれいに切れるのはそこの3箇所かな。その中では閉じてゆく思い出のでちょっと吸って、ほんと小刻みに吸って、その中にいつも忘れたくないで、やっぱりちょっとここも切らないと次が苦しいと思うので、ささやきを聞くで、次が粉々に砕かれた鏡の上にも。できたらね、言葉としてここまで続けたいんですけど、切るとしたら粉々に砕かれたのあたりにちょっと軽く息ついで、鏡の上にももう軽くもって言って、新しい景色がここも吸っていいですね。映される。結果ちょっとタイミング遅くなってもそこに乗っけて後から追いついていけばいいと思うので、変にやっぱり言葉の途中で切ってしまうよりは最初からこう計画立ててここですっていう決めて、言葉がきれいに伝わるように吸いましょう。本当ですね。ちょっと余分な歌詞が入ってますね。一番括弧のところに、歌わないですよね、ここって。一番括弧のところって、ララランランララララで、あれですよね。で、ルルルで終わって、その1回しか歌わないんですね、1行目しか。で、ちょっと楽譜加工してるときに、消し忘れです、その下の。閉じてゆくのところが歌詞入っちゃってますけど、そこ全部消してください。で戻ったところにそこの部分のちゃんと歌詞があるので、一番括弧のその2行目は歌わないですね。そうですね。そこちょっとややこしいですね。ごめんなさい。なので一番括弧のところはララランランラの1行目だけを歌います。で、ちょうどたまたま今の同じ歌詞だったんですけど、息継ぎ考えたのがその、左ページを A3 の方の左ページの下から2行目ですね。閉じてゆく思い出のそ
そんなに違和感ないと思うので、じゃあ、2番いきましょうか。じゃあちょうど1番カッコ歌い終わって「呼んでいる」の戻って2番もう一回いきますね。じゃあワンツーで入ります。ワンツー呼んでいる胸のどこか奥でいつも何度でも夢を描こう悲しみの数をいつくすように同じ唇でそっと歌おう閉じてゆく思い出のその中にいつも忘れたくないささやきを聞く粉々に砕かれた鏡の上にも新しい景色が映される始まりの朝の静かな窓ゼロになる体満たされてゆけ海の彼方にはもう探さない輝くものはいつもここに私の中に見つけられたからということでちょっとじゃあ2番カッコに移ったすぐのところのメロディーがちょっとギクシャクするのでそこ練習しましょう。輝くものはって2番カッコに飛ぶところですね。じゃあワンツーで入りますね。ワンツー輝くものはいつもここに私の中に見つけられたからもう一回今のところをちょっとピアノに弾いてもらいますね。メロディーだけお願いします。輝くも輝くものはいつもですね。ここ、ちょっと急があっていつもって入るところがちょっと揃わなかったのでもう一回じゃあ同じとこから輝くものはからいきますね。ワンツー輝くものはいつもここに私の中に見つけられたからということで、これで完璧だと思います。じゃあもう一回、皆さんで一回通しましょう。もうちょっとテンポ上げましょうか。お願いします。呼んでいる胸のどこか奥でいつも心躍る夢を見たい悲しみは数えきれないけれどその向こうできっとあなたに会える
この曲はこれで、はい、今日は終わりにしたいと思います。